こんにちは、少子子です。こんにちは、キヨです。はい、今日は猫とチューリップを描きたいと思います。はいはい、まずは猫の顔ですね。はい、はい、横長に描くとちょっと可愛いですね。ちょっと斜めに向けて、そして三角の耳をつけていきます。はい、基本形としてはだいたい頭、そして体でお尻の方、まあ、3つの丸で表現します。そうですね、お団子を並べたような形ですね。そうですね、はい、まあ、このように描いてみてください。はい、少し横向き加減なんですけどね、寄り添った感じが可愛いですよね。そうですね、で、まあ、同じ大きさよりも少し片方が小さい方が可愛いかなと思います。オスとメスをイメージしながら。そうですね、はいはい、そして、形ができたらしっかりと線描きで、猫を描いていってください。はい、この時線を引く時に、割とリズムよく1-1という線を意識しながら描いていってください。難しいですよね、この1-1-1-1っていう。そうですね、うん、ね、はい、耳の位置が割とね外側ですと可愛い感じに仕上がりますね。そうですね、このひげも今描いておきますね。はい、鉛筆で描きましょう。はい、今回はもう全部鉛筆で、猫は描きますね。はいはい、色を今からつけていきたいと思います。猫はまずはですね、黄土色、これはもう皆さん、自由に、色はつけていいと思います。そうですね、うん、黒白の猫も可愛いですし。そうですね、はい、3色使って三毛猫でもいいと思います。そうですね、あの猫を飼ってらっしゃるご自分のですね愛猫ちゃんの模様もいいかなと思います。はい、はい、黄土色で描いて、ちょっと茶色をのせていきたいと思います。はい、尻尾の方塗った方がいいかな、ドランプかね。まあ、ブチでいいと思います。ブチでいいですね。うん、はい、はい、もうだいたいこれでも可愛いですもんね。そうですね、うんうん、ちょっと可愛くするために頭大きい方が可愛いですね。なんか昔あったキティちゃんみたいな感じですか。うん、そうそういう感じですね。はい、で、右の猫ですけども、白猫ですね。白猫なんですよね。うん、で白猫の描き方っていうのは、あの、はい、影だけちょっと薄い、そうなんですね、あ、あの、うん、藍色を使って影を入れることによって白をね浮き出しますね。はい、はい、こういう風になります。はい、黒と青を混ぜたような藍色です。そうですね、はい、その薄い色でつけていますね。そうです。はい、ここでできました。はい、もうこれだけでも十分、もうおはがき、お便りできますけどね。猫好きさんにはたまりません。うんうん、で、今回皆さんに、まあ、言ってなかったんですけど、これはですね、河川紙ですね。少しにじむはがきになりますので、難しいかもしれませんけども、チューリップを今勾配、薄い勾配、はい、それにちょっと少し濃い目の勾配を乗せてます。はい、真ん中から描いてます。そうですね、まあ、だいたい同じ形で大きい小さいを表現してみたいと思います。うん、ちょっと先の方に濃い勾配を乗せますね。はい、うん、で、根元はちょっとグリーン、緑、木草あたりを乗せるといいと思います。はい、で今から葉っぱですね、茎を先にですね描いてもいいんですけども、あの僕
の場合はちょっと葉っぱから描いて、茎を描いていこうかなと思います。はい、この時に白猫ちゃんを塗りつぶさないようにしなくちゃいけないんですよね。そう、難しいですね、うん、とチューリップの葉っぱっていうのはちょっと幅が広いので二筆ぐらいですね、一回ではなかなか塗れないので、はい、はい、筆の形を利用しながらちょっと描いていきましょうね。はい、はい、うん、もうこれで大半出来上がりなんですけどね。で、安定感を出させるためにちょっと葉っぱとか草ですね、葉っぱじゃないか、ごめんなさい、草のイメージをですね、下の方にちょっとつけようかな。まあ帯状にこうやって猫の向こう側にある草をこう表現すると猫が浮き上がって見えてくるっていうことになりますね、はい、でこういうなった後に少しぼかしていきます。最初に濃ゆく入れたところは残りますので、乾いても結構濃ゆく出ますね、うん、あとは最近ですね、点々を描くことが多いんですけど、この点々は草のイメージがより一層こう出るんですよね、うんうん、この点々を描くとですね、なんか上手くなったようなそんな感じがしますね。自画自賛と言います、うん、上手くなったようなですよねでも確かにアクセントがある方が絵はよく見えますので、うん、で、はい、今度は黄色ですね、まあ、春の色ですね、菜の花っぽい黄色をちょっと見せるとまた暖かくなりますね。はい、はい、こんな感じになりますね。随分可愛くなってきましたね。可愛いです。うん、うん、これでもいいかな。では字を入れます。はい、お願いいたします。はい、できました。わー、できたね。少子こ、はい、心の中にまた一つ優しさが生まれたよ。おー、いい感じに仕上がりましたな。いいじゃん。あ、いい、いいじゃん、いいじゃん。はい、ありがとうございます。はい。